あなた、いびきで悩んでいませんか？いびき防止グッズを試してみたのに、全く効き目が現れなかったことはありませんか？そんなあなたに、画期的ないびき歯ぎしり防止器具、ブレスピース。エコノアートが開発したブレスピースは、なんと1ミリという薄いフリーサイズのマウスピースです。こんなに薄いのに、いびき歯ぎしり防止グッズとして特許を取得した本格的な優れもの。使い方はとにかく簡単。お口に入れてテープで留めて、あとはいつものように眠るだけ。あなたのいびき、今夜からストップ。飲み込み防止ストラップも付属しているから、安全安心、朝までぐっすり。いびきの原因の 90% は喉の奥が閉塞してしまっているからなんですね。ブレスピースは下顎をわずか5ミリ前に出すことによって構造的に気道を広げちゃうんです。さらにブレスピースは奥歯の噛み締めも防ぐことから歯ぎしりの抑制にも効果大。大きさもコンパクトだから携帯にも便利。使った後はお水で洗うだけ。さあ、あなたも今夜から久しぶりの熟睡ですよ。あなたのパートナーも喜ぶこと請け合いです。いびき、歯ぎしりの防止なら特許取得済みブレスピース。